皆さんこんにちは、ゆべしです。本日の動画はですね、ユニクロの冬春ミックスなコーディネートルックブックになります。実はですね、先日ユニクロでたくさんね、新作のアイテムとか春っぽいカラーのアイテムを購入してきて、購入品紹介をしたんですけど、そちらのお洋服を使って私なりに春色カラーを取り入れた今の時期から着れるコーディネートをね、考えたので紹介していきたいと思います。ぜひ最後までご覧になっていてください。それでは動画どうぞ。まず一つ目のコーディネートはこんな感じの大人かわいいきれいめコーディネートです。ベージュブラウン、ホワイトで統一したところがすごくまとまりがあってね、とても素敵ですよね。今回は手持ちのね、付け襟を合わせてみました。ユニクロのこちらのトップスがすごくシンプルなので、付け襟とかもベストマッチ。とてもいい感じになります。話題のタックワイドパンツはタックが効いていて、程よいゆとりがありながらも綺麗めに着れてるかなと思います。今回はエザー調のユニクロの大人気のバッグに GU のブーツを合わせて本当に綺麗めに仕上げてみました。お上品なハーフアップがこのコーデには似合いますね。こんな感じでアウターを合わせてみても可愛いですね。アウターは今季買いました KBF のリバーシブルのアウターです。襟はね、アウターの外に出すとより可愛く着れちゃいます。それでは次、続いてのコーディネートはホワイト×レッドの結構ね、私らしいカジュアルなコーディネートです。こちらのトップスのユニクロの V ネックのセーターは厚すぎない程よい生地感なので、こんな感じの重ね着にとってもぴったりです。やっぱりね、ボーダー合わせとっても可愛いですね。そしてスカートにも同系色のホワイトのアイテムを合わせて、より爽やかに統一感のあるコーディネートに仕上げてみました。こちらのスカートは程よくね、フレアに広がるシルエットがとても綺麗で、カジュアルさももちろんあるんですけど、綺麗め感も感じられてとてもいいですね。今回はボーダーの色と合わせてソックスはレッドのものを持ってきました。そしてユニクロで購入したバレーシューズを合わせたんですけど、すごく相性がいいですね。それではアウターを合わせてみましょう。こんな感じで色を合わせてレッドのアウターを合わせてみました。ホワイト×レッドのこのね、組み合わせがとってもおしゃれで可愛いですよね。我ながらベストマッチ、素晴らしいいいコーデです。それでは次行きましょう。続いてのコーディネートはユニクロのスウェットとタックワイドパンツを使ったスポーティーなコーディネートです。私にしては結構珍しい感じの挑戦的なコーディネートなんですが、いかがでしょうか。こちらもね、春を先取りな感じで、ホワイト×ピンク、グレーでちょっとこうね、春らしさを感じられるような爽やかなコーディネートに仕上げてみました。ショルダーバッグを上の方にね、持つことによって、上にもちゃんと重心がいて全体がバランスよく見えるっていうところがポイントです。今回はね、まだね、ちょっと冬の季節感も残っているっていうことで、冬のお気に入りのユニクロのバケハを合わせてみました。こんな感じのスポーティーなラフなコーディネートにね、こういったバケハすごく相性がいいですよね。あと今回はこんな感じでソックスのピンクをチラ見せするのをちょっと楽しんでみたんですけど、ちょっと私ね、持ってなかったんですけど、スニーカー系のアイテムでもすごく相性がいいのかななんて思いました。今回はちょっとアウターね、用意できなかったんですけど、グレーとか小物とかの色と合わせたようなこのダウンとか、オーバーサイズのダッフルコートとか合わせると可愛いかななんて思って想像しておりました。それでは次、続いてのコーディネートは親戚とかにね、会いに行く時のコーデみたいなイメージで、キッチンとかもあるんだけど、そこまで頑張りすぎてないラフさもあるような、すごくバランスの取れたコーディネートです。全体的に冬らしいね、あったかいコーディネートではあるんですけど、ホワイトのね、カーディガン、ジャケットを持ってくることによって明るい印象もあって、爽やかな春らしさも感じられるようなコーディネートに仕上がったんじゃないかなと思います。そして今回のコーディネートのポイントとしては、レッド系のバッグを持ってきてアクセントにしたところがポイントです。靴はちょっと綺麗めにブーツを合わせてみました。それではね、アウターを合わせてみましょう。アウターを合わせてもホワイトがアクセントになっていて、そこまで重い印象になりすぎず、バランスよく着れてるんじゃないかなと思います。本当にね、今から着れるあったかコーディネートでかなりおすすめです。それでは次行きましょう。続いてのコーディネートは、先ほど着ていたカーディガンをトップスとして着てみた爽やかグリーン系コーディネートです。
今回ね、綺麗めなコーディネートも多い感じですね。このジャケットはタートルとかと合わせて前をね締めて着ると冬でも着れるようなセーターみたいな感じになるところがとてもいいですね。爽やかなねパンツを合わせたりとかするとよりね軽やかな印象になって、今からでもね春を感じられるコーディネートでいいんじゃないかなと思います。バッグはねグリーンの爽やかなものを合わせてみました。そして足はユニクロのねシューズを合わせてみました。それではアウターを羽織ってみましょう。アウターにブラックとかを持ってきても全体が重い印象にならずに、割とねバランスよく着れてるんじゃないかなと思います。今の時期からね爽やかな春色アイテムを取り入れていくのやっぱりおすすめですね。それでは次、そして最後のコーディネートはセットアップで合わせてみました。やっぱりセットアップは間違いないです。すごくね大人上品にまとまったコーディネートに仕上がりました。セットアップできた時によりおしゃれに着るためのポイントとしては、首元にネックレスを持ってきたりとかストールを持ってきたり、首元とかに何かアクセントを持ってくることによってのっぺりとしすぎずおしゃれに着れるかなと思います。あとバッグとブーツの色を合わせてまとまり感を出したところもポイントです。それではアウターを合わせてみましょう。長めのね重めのコートとかを合わせるより今の時期とか爽やかにショートジャケットとかを合わせるとよりね春を先取りしてるような感じ、季節感があるような感じで可愛いんじゃないかなと私は思います。ということで本日も最後まで見ていただきありがとうございました。ではまた。ということでいかがでしたでしょうか。実はね、ユニクロ結構春物アイテムとかね今出てきたようにたくさんもう新作アイテムが出てるんですけど、ちょっと工夫すれば今の時期から全然暖かく着れるお洋服になるなと思ってるので、ぜひ参考になればと思います。この動画がね面白かったよ、楽しかったよ、参考になったよっていう方はぜひチャンネル登録、そしてグッドボタン、動画に関するコメントもお待ちしています。また次の動画で会いましょう。これからもコーディネートたくさん紹介していきます。またねー。